「雨にも負けず宮沢賢治雨にも負けず風にも負けず雪にも夏の暑さにも負けぬ丈夫な体を持ち欲はなく決して怒らず」。 いいつも静かに笑っている。「一日に玄米4合と味噌と少しの野菜を食べあらゆることを自分を感情に入れずによく見聞きして分かりそして忘れず野原の松の林の陰の小さな茅葺きの小屋にいて東に病気の子供あれば行って看病してやり西に疲れた母あれば行ってその稲の束を追い南に死にそうな人あれば行って怖がらなくてもいいと言い 北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろと言いい日照りの時は涙を流し寒さの夏はおろおろ歩きみんなにデクノーボーと呼ばれ褒められもせず苦にもされずそういうものに私はなりたい日照りと書いてありますが日照りです雨にも負けず 宮沢賢治。雨にも負けず、風にも負けず、雪にも、夏の暑さにも負けぬ、丈夫な体を持ち。欲はなく、決して怒らず。 いつも静かに笑っている。一日に玄米四合と味噌と少しの野菜を食べ、あらゆることを自分を感情に入れずによく見聞きし、 わかり、そして忘れず、野原の松の林の影の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば、行って看病してやり、西に疲れた母あれば、 で、その稲の束を追い、南に死にそうな人あれば、行って怖がらなくてもいいと言い、北に喧嘩や訴訟があれば、つまらないからやめろと言い、日照りの時は涙を流し、 寒さの夏は、おろおろ歩き、みんなにデクノボウと呼ばれ、褒められもせず、苦にもされず、そういうものに私はなりたい。